舐めるお手柔らかにしてね。いや、こっちやれよ。外から投げる。やじ飛ばし、そばに投げていってこと。弓が当たったら弓を持ってほしいの。準備をお願いします。まず帽子服、あと武器を1個持って、もし弓が当たったら弓は持ってほしいのと、まあ、ワープするやつ、とカード、あと回復も1個持って、お肉も取ってみたいな感じで、準備終わったら教えてくださーい。ポーション1個とエンダーパールとステーキで、今なイエス、はい、さあ OK です。ペコちゃん弓じゃないね。あ、弓やって言わなかったね。やめてよ、お父さん。そんな最近バレるだろ、それバレるだろ、内緒にしといてよ。いや、弓かもな。ちょっと遠目からね、松井先輩狙おうかな。せーの、ダイヤモンド見えてるんだけど。ちょっと待ってくれ。おい、ダイヤモンド見えてる。ファイターあるな。やっぱ闘技場外に行くんだ、これ。装備者だろ。やべえ。本当だ。すげえ。ゴミ箱あるから全部捨てちゃっていいよ。あ、これ石屋と違うやつなんだ。おもろ。そう、石屋と違うやつで。ダイヤモンドの準備お願いします。足りないだろ、お前。ダイヤモンド捨てるべこだよ。もつりちゃん金、あ、ペコちゃん弓じゃない、ペコちゃん弓だ、いや、やめてくれ。弓難しいのよ。来いペコ、まつり先輩、おい、狙いづらいな。ペコちゃん遠距離で狙っている。狙いづらい、これ。おいで。これは難しいですね、なかなか。ただちょっとね、障害物多いから。エンダーパール、失敗しちゃった。金のイボトが言ってるから、ちょ、ペコちゃん勝ってもらえないと。弓構えてたんだけど、弓よし外すかと思ったら、隣のエンパ投げちゃって、なんかまだ落ちた。負けないって。気づかないのかな。ま、荷物は預けて、荷物取ってください。どんちゃん勝ちかな。違います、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 違うんです、違うんです。気づいた、気づいてた、違うんですよ。ベッドと触って、荷物は預けて、で頭、服と武器を一個ずつ持って、1セットのアイテムを取ってください。はい、1人1セットでいいの？うん、ちょっと回していいの？いいよ、今もう取っちゃっていいよ。オッケー、じゃあこうして、うん、おーで、今もうスロット回していいの？うん、スロット回していいの？大丈夫、指だったら指やばった。ちょっとミオちゃん、やばいよミオ先輩、運ありすぎだろ。あ、ボタンちゃんが頭だけダイヤだ。ミオちゃん強っ。ミオパイセン強いぞ。激強、激強。ミオ先輩装備強いかも。どれ？ミオちゃんダイヤじゃん。でも、でもボタンも頭ダイヤじゃん。弓？やべえ、やべえ、弓やばい、やべえ、やべえ。ああ、ちょっと、やべえ、やべえ、弓やばい、やべえ、やべえ。人のこと言ってらんないと。確かに溶岩で死ななくてよかったな。ミコはね、こういう時に本番に強い女なんだわな。いや、あちあちしてたね。あちあちでした。わあ、びっくりした。こっちポルトが上から降ってきた。あちあちしてたね。あちあちでした。わあ、びっくりした。いや、ベコちゃん大丈夫。ポルトが上から降ってきた。違うよ、勝てたよ、ベコ。どういうこと？ファイト。
構負ける率高かったんだよ。いいぞいいぞ、やれやれ。おあ、いいよ、エンドパレル、うまいうまい。おお、いいよ。あー、ミオちゃん頑張れ、ミオちゃん頑張れ、あー、入った入った入った、いいよいいよミオちゃん。あーあーあー、やべやべ、マジで。ちょっと弓弓どうにもなんないな。ちょっとエームが良かったか。ありがとうございます。ということで2試合目はボタンの勝利です。ありがとうございました。じゃあ泥系の競馬場もみんなよろしくな。ありがとう、ありがとうね。ちょっとだけどな、今ブチあ、2枚だった。そうかな。でもね、ちょっと回復していいやつ、回復式準備できて、装備もちゃんとした、装着した、オッケー。降りますよ、空からポルカが入った。わー、見よう、いいな、マジで。セーフ&セキュア、レディー、コヨラボ、ファイト。え、なになにこれ、どうなんよ、痛い、やめて、痛いよ。指の方がね、やめて、でも指の方がね、あれなんだよ。あ、金剣のじゃない、もしかして。負ける率高かったんだよ。本当に、あっち、あっち、返されたの。ちょ、どうにもならない。あいつ返しやがった。え、ミオちゃんダメ。あ、ミオちゃん、さっき言ってよ。指どうにもないよ。アイムが強い。あなたみたいな。ユーリの声と一緒。いらんねえんだよ。ごめん、ラジアムは。ドロケン、あ、やっぱりカナケンだ。なんか友達いるよ、アピールされた気持ちになった。じゃあ、次の試合だね。はい、うい、へーだ。これなんなんだ、いっちゃバーサス、ポルカ。はい、準備お願い。タッチして、タッチした、だー、ほな、終わんな。ボボ落ちそうな内容がね。だーだー、ダダダ、テンションがおかしい、おかしい。行きますよ、第3試合行きますよ。テンションおかしい。はい、あ、ポーポーがあそこにいた。準備できました。はい、ポーポー頑張れー。装備雑魚、あ、弓だ、ポルカが。うわ、これ、はい、こんにちは、こんにちは。なんで近づいてくんねん。いや、これポルカちゃん、ちょっと遠くに飛ばしちゃった。あ、いいよ、エンドパール使ってる、えらい。ちょっと使ってね。着地ダメージがあるので気をつけてください。おお、ハッコスも教えといた方がいいよね。え、アンダエンダエンダーパールダメージ受けるってこと。着地ダメージがある。え、強くしてます。ハッコス受ける翻訳みたいなやつ。ポケトーク、ポケトーク、ポケトーク、いいな、ポケトーク。ありがとう、よかい。じゃあ2回目いきますからね。はい、レディーファイト。あ、ちょっと出ちゃった。早い、二人とも剣、うわ、待って、ダイヤの剣強い。いいよ、ダイヤの剣強いよ、ボルカ。いえー、当たれ。でもダイヤの剣来てる。当たれ、当たれ。あれ、ギリギリの戦いも使って。ポーポー泣かないで。飲んでる飲んでる、回復してる。え、あれ、ポーポーありがとうございました。頭と服と、武器1個取って。ポポ頑張ったね。エンダーパール何個取ればいい？ネクストハコース VS 風間いろは。あー、ネズミ VS 忍者ね。OK。よし。じゃあ、行ってまいります。はい、頑張って。いってらっしゃーい。はい。Take care. あ、やべやべやべ。あ、いたいたいたるな。ビエと。あー、二人が、何、そんな、ただみじゃなんで、なんで。あー、いいわね、いいわね。あー、気づいた。注文してー。あ、来た。写真撮りたーい。
まだかな、シュバは。シュバは早く。いまーす。二人産んでる。三匹産んだ、うなたん。何がファイナンスだ。何がファイナンスだ。ご利用お待ちしております。ポルカ借りないの？借りない。ポルカはね、保険会社作ろうと思ってんだ、そろそろ。あんなに死んでたから保険会社に合うかもしれない。保険会社必要かなって、ファイナンスもあるってことだし、保険に事業参加しようかなと思って。あー、白犬のフロント企業として、うん、でもポルカ、お金借りてみないと保険会社の気持ちわからなくない？いや、ポルカね、あの一応ね、資産あるからさ、もうすでに結構。ねえ、ポルカじゃあ借りてくれないの？積み立て投資なんてどうですか？なんか話がもうあれだぞ。死亡保険みたいなので全ロス保険つけよう。全ロス保険つける。死亡保険いいな。姉さんがちょっと、姉さんがこれはみこち不可避でしょ。保険の等級みこち一番高いやつにそこ。全ロスしたねって言って、そんなあなたに、いい、そんなあなたに、じゃあ CM また作りますよ、私が、ね、15秒 CM 作りますから、うん、じゃあ準備大丈夫？あ、はい、準備してます。かかってこいよ。かかってこいよ、来ました。どわー、あ、弓だ。あ、二人とも弓じゃん。あ、どっちも弓だ。あ、ほんとだ。どっちもや。どっちもやだ。M 対決。B は金のアーマー、鉄のヘルメット、イロハが革の頭。あー、おー、イロハの勝ち。皆さん、もっと卵投げてください。投げてくれてる。え、皆さんもっと卵投げてください。煽られてる。え、なんかいじめてる？え、回線。え、え、いや、雪玉投げてる。おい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 、いや、さっきね、投げてほしいって言われたから、ね、いやいや、その子にだけ投げてる。いやいやいや、そんな陰湿なことしないよ。ねえ、違うでしょうかよ。そこじゃないでしょ。始まったらでしょ。なんかイチャイチャしてる。始まったらでしょ。スタート。いけ。あれ、武器、あ、ダイヤの剣。いいね、いいね、いいね。え、2人ともダイヤの剣じゃない？ほんとだ。お、ヤジすごすぎだろ。いっぱい投げてる。かわいそう、こんなの。邪魔すぎる。邪魔すぎる。すんごい鶏生まれてる。卵をもっと投げてください。あー、いやー、あー、あー、イロハ、イロハ、こんにゃばかなった。やりましょうよ、おかえさん。やりましょう。これ僕赤？どっちもいいよ、どっちがいい？赤がいい？あ、どっちでもいいんだ。え、じゃあ青。いいんすね。いいっすよ。昨日の練習の時に今のいいっすよ。まあいい感じの戦いをしましたから。今のいいっすよ。エッチだったんですよね。ちょっと増えたんですよ。今のいいっすよ。どう思います？なんか戦う前に収めてねのところめっちゃ荷物入ってる。エンダーパールも入ってるしね。ちょっと増えたんですよ。オゲオゲ。なんか戦う前に収めてどうなるか分かりませんな。でね、今日ね、バイトもね、雇ったんですよ、ちゃんと。スバチョコルーナかな？ボタンはいないのかも。3人にね、バイトに来てもらう予定がありましてですね、ダイヤの交換所と、あとチラシ配りとかをやってもらおうかなって思ってます。やっぱ結構忙しそうだなと思って、昨日ね、急遽声かけたんですよ。スバルが、なんか通話したい、寂しいみたいな感じだったから、じゃあ通話するかっつって、スバルと、なんかオカユと、途中でコロネもいたから途中でスモックになったりしてたんだけど、え、全然バイトするよみたいな。そしたらスバチョコルーナで行くわっつって3人でね、来てくれることになったんですよ。でもガチやばいこれ。終わってる。完全にデスゲームの主催の人でしょこれ。今日の黒幕見た。え、でもね、スバルはね、やっぱね、おかゆのね、勝手を信じたいね。じゃないと猫猫にゃ、あ、これか、にゃいファンスかファイナンスかわからんけどさ、押すよ、はい、いい感じにしてもらいたいから、媚び売りたいから、おかゆ頑張れ。
行くぞ。何持ってる？なんだなんだなんだ。どっちも装備が貧弱。アヒル。そあそこのあれニワトリやばくないか。ちょっとね数が多い。何を固まっちゃった？せーの。来いよ。行くぞ。来いよ正面衝突や。正面衝突。ほら。うん。ほら。こっちダイヤド。ダイヤド。ダイヤド。やばい。ダイヤド。やばい。やばい。ダイヤド。盛り上がってきた。ダイヤツやこれ11だ11。ダイヤの剣やっぱ強いな。うん、ダイヤ剣強かったはずなんだよな。まだ勝ったと思ったのに。あの時私が回復している間にもういなくなってたところか先輩は。エンダーパールで死んでた気がする。エンパール死んでた最悪だ。はい、いくぞ。いやちょっと今回ルートを変更してみよう。ルートを変更しよう。ルート変更とはどこ行った？あ、すごい上いる。おい、怖いよ。上怖いよ。そこやばいね。上怖いよ。見合ってますね。武器は互角。怖い怖い怖い。上よ怖いよ。痛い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 。やばい、待って待って。どこ行った？どこ行った？卵。痛い痛い痛い。回復されてる。落ちろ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 。くそー負けたー。ありがとう、頑張ってね。待って、急になんか広告が、ネコネコファイナンスの地図がなんか、え、手に急に持たれて。どうだどうだ。他の先輩肉で殴ってる。あ、肉で殴ってました。肉で殴って、いい勝負ですよ。あ、左手に持ってたのか。負けじまだよ。肉で殴ってた。あれ肉で殴ってた最後。肉で殴ってたの僕。え、肉で殴ってなかった。右の手かな。右手肉でなんかビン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 ってやってたけど。いやいや気のせいでしょ。気のせいですよね。そんなね、気のせい気のせい。なんでビデオ判定しない。リクエスト判定してないですよね。ちなみにあの第一レースの競馬の馬券はもう販売開始してて、売れてんのかな、ちょっと見てみるか。お、社長負けてる。入ってる入ってる。え、売れてる売れてるね。おお、稼働してる稼働してる。ちゃんとあきちゃん、ニュコン、容赦しませんよ。わー、エリートの名前奪い取ってやるよ。いいね。そんな恐ろしいことやめてくださいね。ただのポンコツにしてやるぜ。やめてください。ただのポンコツっていうのやめてください。はい、こっち。おら、えずるい。これ遠距離なんじゃないの。全然当たらない。みこち、マグマ、マグマいっぱいあるよ。大丈夫。みこ先輩が、みこち武器は投げせた。武器は投げちゃった。もしかして投げた。あらららららら。おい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 、持ち帰りだにね。マグマが本当の敵。マグマ好きなんでしょ。チンチン。あ、ちょっと待って、やめてください。マグマ好きなんでしょ。チンチン。What did I just hear? Did I just hear what I thought I heard? マグマ好きなんでしょ。チンチン。ほら、ちょっと待って。何チンチン。ちょっと待って、刺さりすぎやろ、ちょっと。煙幕使う勇気、煙幕使う勇気ない。ちょっと待って、アキちゃん刺さりすぎてる。煙幕使う勇気ない。ニコ、煙幕使え、煙幕使え。いいね、ニコニコいいね。逃げるな、逃げるな。やばい、やばいって、死ねって、死ねって、死ねって。大丈夫か、後ろさん。遊園地終わった。同じ構造しないで。なんてこった。本当だよ。やばいじゃん。あ、ここでいいのかな。あ、
こっちで、こっちこっち。あきちゃん、バイ、おいで。こっち。おい、サランディング。おいで。こっち。クソ切れてるやん。このゴミ箱に。ペコ、ペコらなんでそんな切れてた今。アイテムもし使ってなかったらそれ使い越しでいいし、あの武器と防具をあのマグマに捨てちゃっていいよ。みこち溶岩遊園してるじゃん。よいしょ。俺こんなに集まったんだよ。こんだけあればいけるなら払い戻しよう。もうダイヤフェスティバルよ。でもさらに増える予定なんでね。もうドロケンはなんか大企業に、一企業としてね、かなりでかい企業になってきてますね。オッケー、応援してくれよな。いた、すごいじゃん。オッケー、マキ先輩弓だらけだよ。すごいじゃん。シマの場合まだかな。早く投げたな。あー、うなたとスバルが二人でなんかイチャイチャしてる。死ぬ子ね。どうぞ。いいんだよ。ちょっとベーちゃん、それ今のんじゃん。ベーちゃん、ベーちゃん危ないよ。すごいじゃん、スバルな。使っていいのかな。どうぞ。いいんだよ。ちょっと今のんじゃんの。なんでだよ。なあ、びっくりしとりやん、二人。なんか落ちたね。あ、いいよ。やべえ。どうぞ。いいんだよ。あ、それ今飲んじゃうの。落ちた。これ落ちた。全然ちょっと回復になって飲んじまったよ。あ、いいよ。待って。ちょっと待って。やべえ、おもろすぎる、これ。なになになに、何が一番強いのかな。この前テストでやった時、トライデント引いたんだよね。トライデント入ってんの。トライデント強いだろ。準備よく。トライデントか。あきちゃん、こっちじゃないよ。一番ね、確率が低いものがあって、その武器を持っていますということだけお伝えしておきます。トライデントか。いきますよ、レディー。あきらめ先輩のトライデントじゃね。お前もかよ。あ、トライデントじゃない。あ、トライデント言ってる言ってる。言ってたらトライデントだ、二人とも。え、二人とも。戻ってくる戻ってくる戻ってくる。あ、本当だ、戻ってきてる。どっちが自分のか分かんなくなる。ちょっと、トライデント、ほら戻ってこい、トライデント早く。ちょっと待って、トライデント戻ってくるの遅いで。これ引き寄すぎだろ。ほら、もう殴った方が早いね。気づいた。気づいたな。気づいた。気づきました。あー、お互いあっち、お互いあっち、お互いあっち、あっち。ほら、これは殴りでも使えるんだ。ほら、死ね。あいー、あー、やっぱ、うわー、死ぬよ。頑張れ、うわー、頑張れ、しゃー。どういう確率？これで1、1じゃない？ファイン！ニコチ何持ってんの？弓だよ。なんで遠距離ばっかり。また弓だよ。ニコ脳筋なのに。ちょ、卵邪魔だ。卵。卵。やめて、卵。やめて、卵。ちょっと、あ、ちょ、考えてください。お、画面、画面端、画面端。おっとはめている、はめている。どうだ。あ、お互いなんか。やめてよ、やめてよ。落ちろ、落ちろ。お願い。あぶね、あぶね、あぶな。やめてよ、お願いだ。あぶね、あぶね、あぶな。ちょっと待ってって。おお、いい勝負、いい勝負。あいちゃん、見事。おまっぽりと同じ。やはり白犬。白犬。壁に激突しがち。こういうこともあるやな。ちゃんの勝ち。クソが。おめでとう。おめでとう。アクキーより待遇がいい。いや、アクキンは別に辞める気なかったけど、もう社長が夜逃げしたからさ。まあでもその後に浮いてたうちを、おかゆ社長がね、キャッチしてくれたのはね、良かったですね。なんか最初、なんかうさんくさいなって思ってたけど。でもね、ちゃんとね、泥棒建設はいい会社だったから。
シュモこっち側だよ。すごいよね、マジで。おいしすぎよ。こっから、シュモに卵を投げてあげるね。帽子と服と、武器取って。おばあとポーションとエンダーパールとかお肉取りましたか？なんだちょっとルーナさんがなんかもう、はい、もうやじってます。やめろ応援しろこれは装備的にはスバル先輩が有利だな。おルナさんにめっちゃ取り投げられてるけどな。それをひっくり返すのか。テーテーしてるわ。合体合体小よりカッチャ譲ってくれ。やだーネザライトを小よりもったレディー。元気だな、はい、ノックバックやった。おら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 スバチョコルーダの太陽。あいつ何焼かれてんだ。はいはいはい。ダイヤだね。強い。ダイヤ装備ばっかりだ。でもスタンが強いから。効かぬ効かぬ全然効かぬよそんな攻撃。おじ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 やだやだやだ。ねえこれマジどうぞよろしくお願いします。ペコハのツイッターを見てください。キーボやめろ変なさ青年すな。ペコハのツイッター見てください。キーボ誰だ。おいしょ。あ、メゴティだ。配信してるよ。あ、してるしてる。ぶぶちょぺちょただいまー。おかえりー。闘技場負けたミコジャコー。でも3位だとさダイヤ30個だったんだって。めっちゃいいよ。じゃあ皆さんにちょっとじゃあ見せて見せあの見ていただこうかな今のうちに。あ、死んでる。どっからのゾンビそれ。さっきの部屋。何さっきの部屋って。まずくない？まずくない？これは二手だったじゃん最初。おい、ミコゾンビなんだけど、スイちゃん！ミコがゾンビになってる。ミコがゾンビの頭かぶってる。ちょっと。やばい、怖い、本当のホラーなんですけど。え？こ、このままにしとこうかな。もうなんだったらね、それの方が怖いまであるよ。味わるシードなんかやる気満々なんだが。なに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 。あ、ワタメがいる。ワタメじゃない。ワタメじゃないよ。ワタメどうしたの。干潮されてるんだこれ。お、ダイヤ借りたらラムベガスのスロットへ。やべ、スロットやってよ。ワタメんとこ行かなきゃ。いや、そうよ。はははえ、ここじゃない、この中に。あ、でもね、今はね、ダイヤ増やせないんだよな、まだ。あ、そう、まだ増やせないよ。そう。お、お、すごい。お邪魔します。入ってみる。入ってみる。私たちは持ってるけど。ダイヤください。お願いします。ダイヤください。お願いします。何でもするって言った今。言ってないよ。何でもする。高速否定するけど言ってないよ。どうした。昨日言われたんだよね。なんか猫猫ファイナンス。どっちもいいんだけどね。行けばいいのって言ったら、おいいよいいよ。なるほど。来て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 。これ勝ったな。何にも分かってないスバルちゃんみたいなのが一番いいから。あ、じゃあ大成功。スバルのことをウェル。もうごめんって。お前焼き鳥になりやがってよ。なんでさ。よく頑張ったな。ズゴゼン。あとでちゃんと店で稼いでろ。わかりました。金芋で稼ぎます。よろしくお願いします。なんや金芋って。ペコラと一緒に作った
あの超金運が上がるっていう激アツスポットがあるんだけど、ちなみにペコラも1回戦敗退してるから多分あの吸ってるわ、 あ、ね、あのケツのイボがケツのイボ、もう見てペコラ一人でしょぼーんってさ、これね金イボの呪いですか金イボの呪い何個借りますか今日、マックス200個借りてる人もいます。そうなんですよ、200個も借りれるんですか。はい、そうです。え、上限とかってあるんですか。今のところ儲けてないです。でもロボコさんの前に、うん、もしかしたらいっぱい借りる人がいたらもう足りなくなっちゃうかもしれない。どうしよう、困っちゃうよ。早めにいっぱい借りといた方がいいと思うよロボコさん。勧誘されてる。おかゆだったら何個借りた方がいいと思う。僕だったら、え、ミオさん500とかいけるんですかまあ今のところご融資できますけども、ギリギリ今だったら500個借りれるかなって感じ。大丈夫ですかね、ネコネコアイランドから出れなくなっちゃうかもしれないですけど今だったら500までいけるんだ。いやでもそうですね、競馬があるんですよね。そうですよ、あります、あります。いや結構僕自信あると思うんですよ。え、あ、当てて返す自信が。そう、ちょっとじゃあドリーム目指しちゃおっかな。おお。じゃあまずここにね、ご署名お願いします。何個借ります。やっぱおかゆが言ったね、500いこうかなマジですか猫は猫アイランド行きなんても知らないですよ1000個ぐらい返してあげますよ。本をね、一回持ってアイテム欄に入れて右クリックして本開いたら書けないかな。ロボコ3って書いてある。ロボコ、うん、え、ちょっと待って、ゴミが多すぎて受け取れない。ロボコさんの名前ゴミはこちらでよかったら受け取りますので。どこだ、ゴミ、こんな風にあげますね、はいはい、ねえロボコさんロボコさん、はい、ちょっとあの署名、あの著者がロボコになっちゃってますねこれちょっとこれミオちゃん著者がロボコになってます。まずいですねちょっと後ろのこれ借りないと。そうなんですよ、うん、借りてきたね利子がやばそうな株借りましたね。え、いくら借りてきたの。500個借りすぎ借りすぎ、いや、やばいよ、やばだめ、これが1000になるかもしれないんだよって言われたの。いやって言われたのかい。おかゆが僕を信じてくれたから、うん、僕はおかゆを信じるよ。はい、うわー、坂本ー、来いよー、船木さん、来いよ。あらあら、何地図持ってんだお前、それなんだそれ、地図しながら行こうと思います。なんすかそれ、怖いんだけど。これあのね、ファンの皆さんの率直なご意見と、待って、精神ダメージってことそういうこと。嘘でしょ。いきますよ、じゃあ2戦目レディーファイト。あ、待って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 、ごめんね、ちょっと待ってよ。 OK です OK です。あ、変なアイテムを持ってきていた。ファイト、はい、はい、おしゃれちゃん、じゃあちょっと待って待って、一つずつ読み上げていこうと思います。え、やめてください。まず、風呂に入ってください。匂いが、ちょっと匂いが臭い。おい、言い過ぎだろしおんちゃんのことになるとダメ。ダメって言うなあずきちゃんのロリボイスに若干来ている。自分の、何やってんの。若干来ている。痛い、痛い、待って、自分の、そっちに集中持ってかれてるやん。よかった逃げて相手を溶岩に落とすのもあり。あり、それだ。あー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 
ホロックスが全員生き残っている。ホロックスが生き残ってる。ホロックスお祭りの方の準備してこい。行ってらっしゃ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 い。もうダメだ。剣の剣。え、強っ。なんか足つけてない？足つけっぱなしじゃない？あ、ごめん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 。足ついてるかも。ちょっと待って。足とエリトラとかついてるかも。一旦中止。ごめんごめん。よかったですね。一旦中止してる。仕切り直し。ほんとだー。仕切り直しー。広告流すなら今か。ポチッ。ネコネコファイナンスで。お、なんかあれ？ちょっと早い。あれ？あれ？昨日ね、でもダイヤないんだよねって言ったんよ。競馬行きたいけど、つって。はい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 。そしたら、あ、僕んとこに借りに来なよってさ、おかゆが言い出してさ。おお。それでさ、え、そんなめちゃめちゃ借りるよみたいな、すいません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 、いっぱい借りてくださいっていう風にだいぶウェルカムトゥーされてるから大丈夫だ。え、スバル、それ大丈夫？ねえ、おかゆのことが信じられないっていうのか。甘いささやきは悪魔の得意分野だけど、悪魔より甘いささやきされてるやん。わ、来た、PR がこのタイミングわ、ピンクなんやけど。え、どう、チョコ線から見てこのピンク怪しい？いや、怪しすぎんだろ、マジで。でもさ、おかゆはさ、スバルちゃん大丈夫だよって言ってたよ。いや、なんかめちゃめちゃモノマネ上手くなってるし。え、本当上手かった？今の上手かった。スバルちゃん大丈夫だよ、僕が何とかしてあげるからね。石の剣かもそれ。鎧が強いな、マチュリが。確かに。どれ？剣なのか鎧なのか。わー、マチュリの勝ち。次、はい、行くぞ。あー、殴るぞ。お、なんかジャリジャリの剣。ダイヤの剣じゃね？ダイヤだ。お、あー、ちょっとやばいか。いけるのでは？あ、ちょっと出ちゃった。おい、あれは、あれは押し出されてますよ。モゼリちゃん分かった、強い。メリーゴーランド競馬を見て馬に乗りたくなった人どうぞ。キャッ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 。やばい、見られてる。いいでしょう、これお似合いです。ハマってあげてもいい。あ、いいじゃん。じゃなーっつって。かわいそう。かわいそう。じゃあつって一人だけ。いや、じゃあずっと一人で飲んでる。あれ、いろはちゃん、馬に乗ってる暇ないよ。行かなちゃ。行かなっちゃ言うとるわ。あ、ソラちゃんと。ほら、ソラちゃんってダイヤ借りに来てる？まだ借りてないです。まだ借りてないです。ソラちゃん、ダイヤどうですか？まだ1です。あー、あー、あー、ネコネコさんがいる。ドキ、ソラちゃん、あ、ん？ダイヤどうですか？あ、直接。あと18個あるよ。あと18個あるよだって。おお、足りるんですかそれで？一年どうやっていればいいんだ？こんなかね。ここにね、そう入れればね出てくる剣が。本当？じゃあ100入れるわ。すげえ。見える。すげえ。欲しくないですか？かっこいいぜ。とは。とは信じてるで。欲しくないですか？どのくらい欲しくないですか？おや、ソラちゃんの様子が。いや、でもちょっと面白いよな。やってみるか、じゃあ。お、優しいよ。いや、まあそうだけど、でもこういうのちょっと乗っとくのもありでしょう。大変お待たせしました。なんかおかゆに誘われたから来てみました。そうなんです。なんかソラちゃんは18個しかダイヤがないみたいなので。18個しかダイヤがないんですか？ちょっと心配になって声かけちゃいました。なるほど。いや、結構ある方じゃないんですかそれって。いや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 、
そらちゃん、今このサーバーには500個ダイヤを持ってる人と200個ダイヤを持ってる人がいるんですよ。2人借りたんですね。そうです。ネコネコアイランドにご招待します。何、ネコネコアイランド？そう、ネコネコアイランド。え、はい、猫いっぱいいるの？そうです、猫好きでしたよね。大好き大好き。ネコネコアイランドは、まあ、もちろん猫、紫の猫もいますし、うん、楽しいところなんでそんなに心配しなくて大丈夫です。ちょっとそこら、そのそもそもの猫猫アイランドに興味はあるけど、うん、そうですね、200とかはいいかな。もう100個ぐらい借りようかな。そしたら、お、いいですね。ちょっと指紋だけいただいておきますね。はいはい、そらちゃんありがとうございます。ボインボインで、はい、ボインです。じゃあこちらから、はい、100個用意させていただきましたので、傷等ないかご確認お願いいたします。あ、そうか、100って2スタックもあるの、すごい。そうです、大丈夫です、ありがとうございます。はい、これで遊んで返してくださいね。遊びます、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。100個借りた。うん、いいな。え、すごいな、めちゃくちゃ。 I have no words. What's on the back?なんで金があんの？金？玉？やばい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 よ。幹部と用心棒や。はい、用心棒でござる。ファイト。たかねえ、ござるのこと雇ってるからさ。なんや。なんかそっちの方が剣強ない？金だから別に強かねえんだ。金と金で皮。やめやろ。待て。あ、でも背中を向けたらやられるぞ。う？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 待ってルイネ。待ってルイネ。待ってルイネ。イロハの大事。お大事にね。あ、これイロハさん、私勝ちますよ今度。え、本当に？はい。絶対勝つ？絶対勝つ。絶対負けねえおめに。レディー、ファイト。なんだあれ、タコねー、やめろ、トライデッド、マジでトライデッド、トライデッド、きついな、なんだよこれ。え、トライデッド無理じゃないよ。あれ、イロハちゃん、あっ、1対1だ、無理じゃないよ。はい、はい、俺次勝つって言っただろうが。あ、ゆとりじゃないわ。あ、そう、なんかさ、今回もさ、そう、うんこって名前の馬がいるらしいんだよ。乗るしかないよな。なんだ、石？鉄か、なんかの剣か。石か。めっちゃ投げられてる。どっちの石だ？あ、両方石？いや、違うない。いろはちゃんだけ石だ。頑張れ。どっちが勝つ？どっちが勝つ？高根は鉄の気がする。回復するのかしないのか。あ、ここにあれだ。ちょっと待って、ここのやつちょっとお邪魔しようかな、一回。こんにちは、ちょっとお邪魔してもいいペコですか？ペコだ。え、だ、え、誰にかけた？誰にかけたの？教えて、教えてよ。え、え、何？教えてよ。いや、誰にかけた？ペコラにかけたの？ペコちゃんにかけた。え、本当に？ペコラにそうだよ。あれ、なんかちょっと待って、その反応嘘くせえな。あれ、ペコラにかけてねえの？え、馬券見してよ、馬券見してよ、ラブコさん、馬券見してよ。ペコラにかけたんだよね、馬券見てよ。100枚買ってたよ、ロボちゃん。買ってた買ってた、大丈夫大丈夫。100枚買ってた。これペコラ見てよ、これちゃんと買ったって。ちょっと待って、どれどれ、これかな。これかなって、他の買っとるやん。違う1枚しかないで、さっき100枚かけたみたいなの言ってたよ。いやいや、さすがに全部は渡せないからさ。100枚、1枚かけた。え、残り99枚どこ行った？え、バケ見せろよ、バケ。ほらほら、5枚だけど、ほら、ちゃんと買った？あ、え、ペコちゃん買った？嘘、ありがとう、頑張るペコね。ちょっと、あれ
え、そ、ソラ先輩誰買った？ペコペコーラ買ってくれた？全員10個ずつ。あ、平和的です。それが一番いいペコですよ。まあ確かにペコーラも自分を買うかって言われたら買わねえよな。もうさ、これ看板にさ、表にソラちゃんも100個借りたって書いとったらよくない？確かに。ちょっと看板もとこよ。あのスーパーアイドル、あのスーパーアイドル時の空も借りた。あそこだな。ここがネコネコファイナンスです。お、あら、やばい、どんやぞこいつ。審査する人がいた。あ、スバチョコルナ来てる。お、バイトに来たのかもしれない。 お、もう来てくれたの？はい、ゴー。いや、1戦目は遊び、2戦目は、あ、オッケーオッケー。何持ってんの？何持ってんの？いや、わからんよ。待って、なんで大遊び、なんで大遊び。いやいや、こっち剣弱いからね。いや、あるよ。いや、ちょっと、ちょっと待って、マグマに落ちろ。おしまい、おしまい、よっしゃー。ちょっとお尻ばっかり見せてたら弱いんじゃないの、アクセンバーン。ちょっと容赦なさすぎなんじゃん。コロさんもね、あんまりマイクラやらないからさ、ね、今回さ、夏祭りも、あの、前回はちょっと予定合わなくて出てないけど、今回ね、出てくれたからね、お手伝いまでしてるからね、すごいよね。嬉しい、嬉しいっすよね。え、いや、企画ありがとうございます。言うて何もしてないけどね。いや、やっぱりね、あの、企画をするってことが大事だから。あ、まあまあまあ、うん、そう、実行委員会的なね。誰かが言わないとやらないからな。それはある。ゴー。はい、弓、弓じゃない？あ、弓だ、弓じゃない？なんかこの日にやるぞって言ったら、多分ホロメンはみんなやってくれる人が多いから、うん、なんかその、ただこの日にやりますってこう言うまでが結構ね、ハードル高いから。そうなんだよ、いろいろありましたからね、夏は。いろいろある。そう、だから極力みんなが参加でき、あのさ、もう全員が参加できる日って正直もうないからさ。ないですね。極、そう、極力じゃあこの日ならみたいな候補を割り出してみたいな、いろいろ確認してみたいな、あるからね。逃げるな、逃げるな、今日だ。逃げるな、今日だ。お前も鬼にならないか。ガー、ひどい。あき先輩、ごめんね、とわちゃん。とわちゃんも真剣にやっちゃってごめんね。イエーイ。見て、うん、水ゾンビになった。水ゾンビになってる。水ゾンビ。そんなことよりあんた帰ろうでしょうが。はい。正論である。そんな単純なものじゃないなって、きっとカイロって。単純なものだよ。あ、いたいたいた、おいたおいた。で、なんかね、閉じるのがならない。閉じない。あ、閉じた。家入ってるからか。あ、理解理解理解、わかった。入れてるからか。じゃあこれを外せばいいんだ。そういうことだ。やってやって、やって。リピーターもいらねえってことか。あ、で、閉じて。いけた、いけた、できた、できた、できた。なんでこうなっちゃうんですかね。もう潰し合いばっかり。親子の対決でどっちが勝つのか、研究者か掃除屋か。ファイト。この手に持ってるものが見えますかって。何何何持ってんの？これね、君の仲間たちよ、君の仲間たち。どういうこと？これあれよ、やっちゃったら仲間が燃えちゃうってことよ。いいよ。かなけ、え、あ、全然いいよ。あ、全然いいよ。こいつに心はないんだ。心がね、なんで。え、別にどうでもいいかな。なんで。はい。いや、マジね、ちょっと悪いわこれ。マジか。これが弓？そうが。弓。これが弓の？弓やだ。あ、でもそういう時には一緒。やだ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 。エンダーパールを使うのか、使わないのか。いや、3回後悩む。でもさっきあそこで馬で出会ったのはイロハちゃんだった。イロハちゃん、行こう。お願い頼むぞ、イロハ。よし、100枚。おい、帰っちゃったよ。マジ、イロハちゃん頼むぞ。あ、なんか誰かいる。あずちゃんがいる。なんかやってんのか。そう、
で今現在、建築中のゲッサービンを皆さんに見ていただいております。あ、そうなんですよ。ゲッサービン今作ってます。今ゲッサービンは最後ね、なんか小豆の要素を入れようとね提案してくれて、社長が。そうそうそう、いや頑張って。坂畑今闘技場、あ、そう闘技場で今坂畑がちょっと頑張ってると戦っている。やだやだやだ、もう尻向けたら負けなんじゃない。やだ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 。インファイト、インファイト。あ、ああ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 あ、負けちまったか、こより負けちまいました。じゃあな。え切り捨てごめん。ぽよの夏終わっちまったで。もぐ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 食べた。土おいしいね。待って、坂本勝ってる。え、すごいじゃん、すごいじゃん、超強いじゃん。え、強強やん。いや、こうカナケンの今日看板をね。そうですよ、しょってるからね。しょってるんで。そうだよ、もうこれで負けたらカナケンさんよいっせー雑魚だねーみたいになっちゃうところをね。次は決勝、待って、応援来たいね。すごい、ちょっとスーパーアイドル時の空もだ。さっきね見てたんよね、そらちゃんが来てたからさ、おい、そらがネコネコファイには全然騙されてるぞっていう話題だもん。チョコ先生はさ借りてくれるよね。いや、チョコはあのバイトでお金は得られるかなと。チョコ先生借りてくれないの。え、バイト先生お金ぐらいだね。そんないっぱいかけられないですよ。いや、今年最後の夏なのにな。今年最後の夏なのに、もう逃げられない。もう上限いくらまで借りてるんですか。今だったらロボコさんが最大で500個借りてます。やばいロボコ。ちなみにスバちゃんはいくら。いやいや、そんな、いや、スバルは結構堅実に行きたい派なんで。え、最低いくつからでしたっけ。10です。じゃあ500個いっちゃおうかな、スバルも。じゃあってなんだよ。スバル500でいいの。え、500で満足する女なの。だってお前洗脳される早すぎやろ。お前だけ俺押し込まれとったやんけど。何があったんだよ、これ。え、じゃあこれ連帯で。じゃあチョコ600で。え、行かれてる女来ました。大胆に行かれてる女来ました。やばい、ルーナちゃんは借りないのら。え、どうしようかな。みんな借りるの。え、じゃあスバル700いっすか。え、ってことはルーナちゃんは800。おい、ルーナこれ流れに乗らなあかんって。やっぱりどうぞ流れがあるから。大丈夫だ、お前は失ってもうなでってことある。なんでなんやね。じゃあそう、じゃあこうしない。ルーナちゃんは800個返せなかったら、うな電鉄のその命名権を僕にちょうだいよ。え、それうな電鉄乗っ取られるってこと。うん、そうだね。うん、そうだね。すべてを失うぞ。すべてを失う。でも勝てばいいんだよね。勝てば、そうだよ、そうだね、勝てばいいんだよ。何も失わない。いや、全員で1000個借りる。あー、で300、みんな連帯責任、連帯責任だよ。連帯責任、お金ってそういうものなの。そこはうな電鉄のネーミングライツ。なんでなのね、アイランドじゃないの。やばい、なんかダイヤ持ったらいける気がしてきた。今日勝つ気しかしねえ。いや、お待ちしてますよ、競馬。やばいな、これ、ね、なんか私がいる。あれ、え、ソラちゃんだ。本当や、ソラちゃん何してん。働いてる。ソラちゃん働いてる。いらっしゃいませ、いかがですか。働いてる。お題は全部私にください。あれ、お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 、すげえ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 、かき氷屋だ。あ、え、すごい、あ、かき氷だ。え、え、すごい、これ、
何？何？氷がこうなるようになったの？すごいね。あ、すごい勢いで、ねねちが。ねねちが回ったね。でも私いないんだよね。私逃げたんじゃない？あっちで逃げてんのがそらちゃんなんじゃない？こんな走るだけの私なんてカリカリだって言ってこっち逃げたじゃん。あ、なるほど。止まらないねねラブ。お、お帰ります社長。社長来た。はい、どうなりました？社長、なんとかなりました。これからコロシアムでももうだいぶ大詰めみたいな。もう終わった。社長みやこ、コロシアム死んだね。ポロシアム終わった。一瞬で終わった。同じ見事、同じ見事だった。あ、終わったんだ。仲良しやった。なんか、うん、君たちは結構時間かかると思ってたのにもう終わったんだ。あ、うん、終わった。もう終わった。期待されてた。終わった。終わったんだ。秒で終わりました。いい。すー、来いよ。待つんじゃねえよ。来いよ。さあ、ルイルイどうする？距離をどう詰める？おいやー、おやばい。おやめて。逃げるなー、ひょうものっこー。それさっき、さっき聞いたな。逃げるなえ、怖こう。すいませんでした。え、嘘これ、え、マジか。ちょっと、なんだなんだ、大丈夫？何があったんだ。オッケー。キン、キン、なんか、ゴーンっていう。トライデントだ。トライデント返しだ。待って、トライデントどこに行った？あ、ここね。トライデントどこに行った？ちょっと待って。トライデント帰ってくるよ。おい、あ、トライデント帰ってくるよ。おい、おい、あ、そんなことある？くくそー。ファイト。え、ダイヤちゃん二人ともなんかいい、なんか同じくらいじゃない？あ、やばい、水の中。待ってて、水大事。え、これで一回さ、ラブベガス行ってさ、肝試ししようて。行こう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 。会話よ。ま、今ニコニコファイナンスの会話よ。ルナちゃんだけ若干正気だったなーって。ルナだけだよ、まともなのは。いやいやいや違うよ。ルナ今日は祭りだぞ。正気を失わなきゃ。ルナいいよな、リスクねえやつはよ。間違いなく。チョコさんどこいんの？まあ提携先なので何も言わなかったですけど、うん、ラブベガスはあの別にダイヤ座れるだけで特にダイヤに換金システムとかまだないですからね。おっとおっとそうなんです。座れるだけなんだろう。これからあるらしいんですけどね。でも言うて僕もさ、ダイヤ綿メダル50枚と交換しちゃったんだよね。バス先輩絶対強いもん。いや、ちょっと強いかもしれない。ねえ、やだ。マジでやだ。どうしてかな。ラコロン理解するのがやっぱりうまいのかもしれない。謙虚になれよ。うぜ。やめてくださいよ。あ、やだ。スタート。弓じゃね。くそ、弓はね、弓釣れんだわ。受ければいいっすよ。弓釣れ。うわっ、オッケー。いけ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 。え、トア様。あ、あ、そうかそうか、とさっき言ったね。え、お、あ、で、一緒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 。え、倒した？倒した倒した倒した。ナイスーナイスー。弓釣れー。うわーうわー、オレーマジだー。オレオレオレレー。ちょっと、うわー、オレオレオレ。ここにステム、
これ次が3位決定戦かな。あ、なるほど、うん、結構ね、エンパー、エンダーパール罠な気がする私ね。えぶつかっちゃう、ぶつかったらぶっ倒れる。はい、いいよ、いいよ。いや、完全にだけでただろ、コロさん。いや、ちょっと戦略を変えよう。レディー、ゴー。はーい。こう言って、うん、いいね。こうじゃない。おい、待った、なんでダイヤなん。え、なんでダイヤなん。聞いてない、聞いてない。待って、間違えたー。待って待って、待って、激アツ。うわー。坂本いいぞ。いいな。投げた先が溶岩だった。なんでダイヤなん、聞いてない聞いてない。うわー、ほんとだねー、ほんとだねー。やったー、やれやれ。おー、え、すごくない坂本。お前そんな強かったか。ごめん、ずるい頃やん。いけます。トロックス対決最後まで。あ、これ勝った。嘘、あんまり切らない方が良くない。そうだね、そうだわ。確かに。ガン、もう弓でしょ、近づけばいいから。あ、うまっ、いった、これ、うん、減った減った。ちょっと待って、強い弓が、強い弓が、弓が強すぎる。おー、でもうまいな。あ、まつり先輩うまかったな今。まあ、弓はねやっぱヘッションあるから ね。そろそろ決勝らしいよ。決勝だけでもちょっと見てみる。あ、見ていこう、見に行こうね。決勝見に行ってみるか。決勝見に行く。とはおしょうって書いてる。おしょうおしょう。ねえ、ダイヤモンドもらっちゃおうかな。あげないよ、あげないよ。ご飯だ。またなんか、やばいやばい、またおしょうじゃない。またおしょうじゃない。ナブ。ごめん、本当にゼロとオが近いんだわ。なるほどね。なに、おしょうに、おしょうにだったぞ。ナム。ナムナム。ナムナム。レディーゴー。え、これマジむずい。えぐい。わ、弓だ、トワちゃん。当たるんですよ。やばいか。やばい。ちょっと。ずずずずずず。飲んだの？やばい、エブが。いいよいいよ、でも結構当たってるよ。やっしゃー！負けちゃったー。よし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 、一対一やん。やばい。負けちゃった。待って待って、バイトの時間来てる。急がすぎる。一対一やん。ちょ、まずい、バイト遅れる。これバイト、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 遅刻、遅刻レターの入れとくか。ちょっと決勝見れないんすけど。ガン、来いよ、来いよ。ちょ、待って、歯じゃない、歯じゃない、それ来いよ。ということで3位はまつりちゃんでーす。やったー、これでお金返せるよ。ここで稼いでた。すいません社長、買っちゃいまして。あー、いいよ全然。ダイヤ行かないよ。え、行かないっすか。そう、ダイヤは 3位以上になってしまったから。いやいやいや、そっか。え、でもボタンちゃんもダイヤ借りてくれるよね。もう借りたし。え、何個借りた。50個。いやいや、もうね、スバチョコルナタンが1000個借りていったんだよ。逆によく1000個あったな。もう毎晩掘ってましたから。マジで逆に毎晩掘ってた。え、気をつけて、マイクラログインしない可能性あるよ、あの3人。もう全然スタジオで会った時に取り立てるよね。あ、いいよね。ぶっとり。
見えるあーなんかできてる見える見えてるめっちゃもしかしてあのね白い羊毛足りなくてもう影入れるしかなかったんですよちょっと1ブロックだけ違うんだけど1ブロック違うなんか違う石が混ざってるえわかるわかるそうなくなっちゃったんだよねわあ綺麗なね茶色見て魚が閉じ込められて上下運動させられてるかわいい美味しそうだねレビューはこちらお帰りはこっちレビューあかなけんかなけんチラシも無料配ダイヤモンドあるけどこれさっき100個借りたからあ、でも全部取っちゃうとちょっとバレるかもしれない。あ、でももともと1スタックだったかなみたいな。いや、これだってフリー。ほら、テイクフリーテイクフリーテイクフリーだよよし。待って、何気にポルカとおそろなんだけど変えてこようかな、言う方。なんであ、ほんとなおそろいじゃん、ピンクだよね。いや、ポルカはピンクで大体もう最近固定しとるだろう。そうなんだ。初めて聞いた。そうだよ。そうだったの？公式だってピンクでボルカはあるよ。でも団長はミコチと一緒かこれ。どうなんだ？ちょっと違うか。色違うね。あ、帯が違うんだよ。帯が。そうなんだ。なんてたやね。みんなみる。降りてこーい。はい。降りてこーい。ファイナンス。ファイナンス。着いた。来た。またあなんか書いてない。スバチョコルーナもダイヤ1000個借りた。おいなんだよこれ。これはさ別にさ安心安全材料にならんよねこれ。いやでも見て、ソラ先輩とうちらの差。光らせてもらってない。そういうこと？ちょっと待って誰もいないんだけどちょっと猫猫ファイナンス無事、うん、これ今のうちにダイヤが？とうわっ。わすごい。人間って本当に悪いことしてるときさ小声になるんだっていうこれこれこれはすごいこれめダメだよみんなちょっと大空警察やばいなこれちょっとお前あ決勝戦おおクロエとルイすごいすごいまああのホロックスはね私が上司なので上司の威厳をね見せていきたいなと思います。はい、そうっすか。でも坂本の方が戦闘は強いっすけどねまあそれはそうそうということでレディーはいファイト頑張れー。どこにいるんですか。まだ準備中です。まだ遅いですよ。出待ちしてますけど私まだ準備してない。大丈夫ですこれ。はい OK です。いきます。いきます。不戦勝。はいはい、すいません。カナケン VS ドロケンの説ある。お、これ戦えよ。なに、みんな卵を投げ切っているだと。エイムがやばい。すごい、みんな投げてくれた。エイムがやばい。そう、見て気には、弓をどう生かすか。近寄られる。あー、ヨーガー。エイムがやばい。はい。やったー。あ、すごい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 。一緒。ちょっと、ミオさん、今バイトの時間でスバルたち決勝見んのやめてさ、泣きながら寝転がってきたら。そうなんですか。我々あのちょっとあの社員の方が勝ち残ってしまってですね。じゃあ私残り行きますのでね。スバルたちも決勝見てんだわ。あ、じゃあ決勝見てからにしましょう。決勝見てからね。うん、これルイ勝たないともう負けだからね。わかりました。勝ちます。決勝だぞ。頑張れ。レディーファイト。なんなんだい武器は。武器は君と。あ、武器は互角なんじゃない？互角？装備的にはでもこれ鎧がな。鉄の方かな。やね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 、来んだよ。やだやだやだ。あ、危ない。逃げるな。やだいつも逃げてるケツを追っています。よし。わー、クロエ。うわー、1対1。剣士
は背中を見せたらいけないんだ。やばい分からなくなってきた。ルイちゃんがさ優勝したらなんかボーナス出んの？ネコネコファイナンスは。え、出るんすか？ええ、ちょっと待って、まあ、なんでチョコ店が喜んでるな確かにでも確かにルイちゃんが優勝したらお祝いみんなでしたいよね。したいね。お、写真を撮って、あ、商品を贈呈します。うわ、その商品は貢献で分けるんだよねまずいまずい、それは良くないぞ。必ずの子だったクロエ。いや、おい、小浦門のチラシ持ってただろお守り未だにお守りにしてん回収されちゃった。小浦門のおかげで勝ってんじゃない。邪魔。小浦門勝った時もさ、邪魔だよね、それ捨てといてもいいよ、はい、準備できた？準備できました。小浦門様って言われた。じゃあラストの戦い、レディーファイト。チョコボタダイヤの剣だ。うわ、お強いよ。うわ、ちょっと強いよ。ルイちゃん金剣だ。わー、金剣かー、ね、クロエの方が武器強い。でもジャンプで変わるって言ってたからね、松井ちゃんが。はい、うわ、やったー、やったー。これでっかい音は銀ヘル、銀ヘルだけど銀ヘルとか言う。カバーワード、やばい。ダイヤの剣だからめっちゃいいから。おお、びっくりした。あー、ダイヤチ、クロタン優勝やん。己を超えていったものが優勝したということは、小よりが優勝したと言っても、あ、返しましたよ、あの小よりさんの小よラボチラシ。あ、本当？あ、うん、いらないのに、ありがとうね小よラボ大事にしな返しました。やったやじっといたわ。いやー、すごい、うちのカナケンや、すごいすごい。おいそこまた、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 おいそこまた。返しました。やったー。ということで皆さんありがとうございました。商品贈呈はトーナメント表の前で行いますので、トーナメント表の前にお集まりください。はい。なんかおもろいな、これね、おもろいね土で作ったやつ土いいよ。ありがとうございます写真ございます。おめでとう、おめでとう。ということで、まつりちゃんはこちらの、はい、ダイヤモンドになりまして、やったね。2位のルイには、はい、ネザーライト1個と、あとかじり型1個。嬉しい、ありがとうございます。1位のクロエにはネザーライトと、はい、やったー、カジ型1個で、やったー、はい、ありがとうございます。勝てて嬉しい。ということで、ちょっと長引いてしまいましたけど、皆さん、競馬へレッツゴー、レッツゴー。